続々とメッセージをくださってますけれども、もしなかなかこういう機会も頻繁にはできないので、何かに気になることがあればとか、あとは質問があったらどしどし、投げかけてください。お願いします。4月5日は僕の誕生日ではあるんですけれども、そして今日はですね、実はそれと同時に、僕がこの4年半ぐらいかな、日本47都道府県各地を回って、その現地の伝統工芸だったりとか、職人さんの思いだったりとか、文化だったりとかを取材させてもらった、連載がですね、ワニブックスさんの方で書籍化になりまして、こちら「日本製」というタイトルで今日発売になりました。ありがとうございます。これもこれもそれもこれも、ワニブックスさん、そして皆さんがね、連載を楽しみにしてくださっていたから、こういう形を取ることができました。本当に皆さんのおかげです。ありがとう。そうで、内容もすごく充実していて、パラパラパラっと見せますけど、こんな感じに、そう、手に収まるサイズ感で作らせていただきました。バカでしょう、相変わらずもうボケボケですけど。急いだのね。で、そう急いなの。だ。なんか急いだんだと思って、で、僕もそのインスタライブをする前に、もう料理作って、一人で食べてしまおうと思って、作ったんですよ。今何作ったの？日。よくぞ聞いてくれました。それ待ってたんですよ、今、完全に。待ってた。上手よね。そっちの先輩も上手よね、その引き出しがさ。うまく説明できるかわからないんだけど、今日思い立って、先日、プロフェッショナルの、なんか再放送なのかわからないんだけど、見てた。私も見見ててた？た。サザン巨島匠さんったちがていう、作るレシピみたいな。そう。で、たまたまサザン志麻さんっていう伝説の家政婦知ってまさすんよ、ね。島さん。やっぱ有名なんだ。僕、本当に恐れながら、その日まで知らなかったんですね。あれはすごそう、くすご響いく、て。確かに僕もそのクリニックの先生にそういうふうに言われたからさ、そのままお伝えしてたんだけど、やっぱりね、体に入れるもの、口に運ぶものは安全、そして、まあ、栄養補給だからさ、で、この先、じゃ自分はね、例えばミュージカルだったりとか、僕らはこう舞台に立つこともあるけれど、そこでいいパフォーマンスをね、長期にわたってしていきたいってことに考えたときに、やっぱりね、体は資本だから、なんか今のうちから、いや、一日から、いや、一食から、頑張っていこうみたいなさ、そういう気にさせられたんだよね。暑いそうそうそう。ね。でもいそや、れは暑くずっない、と暑くない。続けてるんでしょ？そういう、その精そうだ神。ね、無理ない範囲で。